今日は恐れるなと題しまして Don't be afraid、しばらく皆さんと一緒に聖書から御言葉を学んでまいりたいと思いますけれども、先週1週間ですね、先週の日曜日はね、在日の韓国の教会に行ってきたんですね。でそこで初めてメッセージを語ってきたんですけども、在日の韓国の人たち、皆さんはミャンマーっていう国から来られましたけども、韓国の人たちっていうのはもう日本で生まれて4世ぐらいの子供たちがいるんですね。1世、2世、3世、4世で、それはね、第二次世界大戦、今から大体80年前の時にですね、無理やり日本に連れてこられた人たちなんですね。その当時はですね、韓国にしてみても中国にしてみてもアジアの人たちっていうのは、日本が支配していた部分もありましたから、日本に無理やりそういう人たちをたくさん連れてきてですね、戦争、兵隊さんとしてですね、一緒に戦ってもらったわけですね。でも日本は戦争に負けてしまいました。アメリカと戦争をしたわけなんですけども、この8月ですね、広島と長崎に大きな爆弾が落ちてですね、戦争に負けてしまったんですね。その後、じゃあもう日本は戦争に負けたから、韓国や朝鮮の方々、中国とかそういう人たち帰っていいですよって言ったんですけども、無理やり連れてきてますから、もう帰る場所がないんですよね。向こうの韓国の自分たちの家を売ってですね、で日本に来たような人たちとか全部捨ててきたような人たちばっかりだったから、もう帰ることもできない人たちが日本に結局残ったんですね。でもそこからがこの在日の韓国とか朝鮮の方々のかわいそうなところですね。日本人として連れてこられたのに、戦争が終わった瞬間、もうあなたたちは外国の方ですよって言われだしたんですね。で何の権利も保証もなくてですね、もうあなたたちは戦争に負けたから仕方がなく日本に残っててもいいですけれども、外国人としてこれから暮らしなさいって言われたんですね。もう4世の子供にも、おじいちゃんのおじいちゃんのおじいちゃん、子供の子供の子供の子供ぐらいになってるのに、もう本当に何の権利も日本ではまだまだ権利の何も認められていない。この在日の韓国の方々、よく私なんか日本人をですね、メッセンジャーに呼んでくださったなと思うんですけれども、まだまだその韓国の方々とか朝鮮の方々はこの日本人に対してですね、すごく嫌なイメージをたくさん持ってるわけなんですね。もちろんその韓国や朝鮮の方々の教科書なんかにも日本人がすごく悪いことがいっぱい書いてあるんですね。戦争で何人がどんな悪いことをした、こんなひどいことをした、あんなひどいことをしたっていういっぱい書かれているから、その韓国の人たちや朝鮮の人たちから見たら、日本人っていうのはすごい悪い人たちだっていうイメージを受けてるんですね。先週聖書が書かれていた2000年前の時代っていうのも、人々の暮らしっていうのは、今の暮らしに考えてもっともっと貧しくてですね、苦しい辛いような、そしてローマ兵に対してですね支配されていましたから、このユダヤの人々っていうのはですね、いつでも奴隷になったり、強い国からですね、すごく無理やりいろんなことを押さえつけられていたような人たち、本当に苦しい生活の中でこの聖書っていうのが書かれて、自分たちには神様しかいないんだっていうことを、知っている人たちに書かれているわけですね。聖書で恐れるな Don't be afraid って書いていますけども、みんな不安な気持ち、みんな恐れを持ってですね生きていたんですね。恐れるなって言われても、別に恐れたくないけれども、ローマ兵にしてみても目がすれ違っただけで叩かれたりですね、蹴られたりするような中にあってですね、恐れたくないけれども恐れないといけないような状況。今日の聖書の箇所でいろいろなこと、何を食べようか、何を飲もうか、何を着ようか思い悩むなって書いていますけれども、皆さんこの今日本で住んでいてね、服着ていますよね。1週間違う服着なさいというと、多分みんな1週間違う服着れると思うんですね。今日はこういう服着よう、明日は次違う服、月曜日から土曜日、日曜日から土曜日まで
毎日違う服着なさいって言ったら多分違う服着れると思うんですね。毎日同じパンツ履いてる人多分いないと思うんですけれども、私がタイのチェンマイに行って、チェンマイから山奥に行ってですね、ちょうどミャンマーとの国境にある村に行った時はですね、そこに寮があったんですね。子供たちの住んでいる寮があったんですけども、そこの子供たちはね、服は3枚しか持っていなかったんですね。一つは学校の服、学校の制服、そして一つは民族的なカレンの人たちの村だったんで、女の子たちは真っ白い服、そして普段着れるような T シャツ1枚だけ、3枚しか持っていないんですね。でパンツもね2枚しか持っていないんですね。で毎日洗ってどっちかを履いているような状況。今のこの日本に住んでいる人たちからしたら考えられないような、何を着ようか何を飲もうか食べようか思い悩むなっていうよりも、そんな選択するものがそもそもチョイスするものがないんですよね。同じ服を毎日着なければいけないような状況で、自分たちが選んで何か違うものを着ようか、そんなことができないような状況で、何を食べようか思い悩むな。多分日本に住んでいたらですね、ラーメンを食べようかなとかですね、今日の夜はラーメンにしよう、お寿司たまにはお寿司も食べたいなとか、焼肉もいいな、今日は鶏肉にしようか、豚肉にしようか、それとも牛にしようか、いろんなことを考えられると思うんですね。でも今から2000年前の時代、何を食べようか、その日の食べ物も食べれるかどうか心配しているような人たちが集まっているんですね。今日何か食べることができるだろうか、明日の食べ物はあるんだろうか。日本も今から100年前の時代っていうのは、水飲み百姓っていう言葉が流行ったように、百姓、みんな農民というか畑を耕すような人たちばっかりが多かったんですけども、その人たちは水飲み百姓、水しか飲むことが基本的にはできなくて、毎日食べるものがないような状況で、お米とか野菜が取れなかったらもうすぐ死んでいったんですね。だからたくさん子供たちを産むわけなんですけども、たくさん子供たちを産むほとんどの人が小さい頃に亡くなってしまう。大きくなってまでですね、育つ人が本当に少ないような状況、いろんな病気にかかってすごく貧しいから、あっという間に子供たちは死んでしまう。だから何人も何人も家には家族がいるわけなんですね。何を食べようか、何を飲もうか、何を着ようか、そういうのを思い煩ってはいけません、心配しないでくださいってイエス様は言いますけれども、いやいや、私たちにしてみたら何を食べるのか、何を着るのか、そういう普段の生活すらも苦しいんですよ。そういう聖書の時代に比べたら、今の私たちはどれほど幸せな時代を生きているのか、どれほど恵まれた時代を生きていくことができているのか。もちろんミャンマーの家族の皆さんと考えても、この日本に住んでいる人たちは、もちろん家は狭いかもしれませんけれども、水をひねれば安心なお水が出てきてですね、いつでもお湯が流れてですね、クーラーを入れたり、あったかい暖房が流れてきたりですね、自由にできるような国。今でも私も毎日ミャンマーに行きますけども、大きなホテルで泊まっていてもまだ停電があるような国ですね。そういう国から比べると、よっぽど私たちは進んだ国でですね過ごしています。じゃあ私たちこの日本に住んでいて、今何の不自由もなく、何の恐れもなく生きているのかって言いますと、まさに今はですね、コロナの問題、毎日のようにね、コロナの状況でですね、もうニュースを見るだけで私なんかもう嫌になってくるぐらいですね、何人の人がかかりました、何人の人が死にましたみたいなの、世界の国で何人の人がかかりました、もうね、
もういいんじゃないのかっていうぐらい毎日毎日流れてくるんですよね。でも考えてみますと、コロナで亡くなっていく人よりもがんで亡くなっていく人の方がよっぽど人数は多いわけなんですね。インフルエンザで亡くなる人たちの方が毎年もっともっと多いわけなんですね。もっと言えば交通事故に遭って亡くなっている人なんか1年間で1万人以上の人が交通事故で亡くなっているんですね。じゃあそんな人たちに明日から皆さんバスや車には乗らないでくださいね。明日から皆さんインフルエンザやがんにならないようにしましょうね。もしコロナに今かかったらですね、もうどこに行って何をして誰と会ってどういうことをしたかも全部調べられるわけなんですね。私たちがインフルエンザにかかったからなんですそんなに調べられたりも何もしませんし、がんになったからって亡くなった大騒ぎすることもない、当たり前のように病気になっては亡くなっている人たちが大勢いる中に来て、なんでこのコロナウイルスだけこんなにみんなが心配している。これはもう一つはやっぱりテレビのニュースでその報道ばっかり流しているからですね。で、私なんかもういい加減にですね、もうテレビ局に電話したいぐらい。それより今治療薬がどれほどできているのか、どこまで進んでいるのか、薬がどこまで開発されたのか、あと何日したら薬が出るのか、そういう情報を教えてほしいんですね。もっと言ったらコロナにかかったけども何人大丈夫で何人元気になって退院していったのか、もちろんかかった人たちの人数よりも、退院していく人たちもどんどんいるわけですから、この日本では何がそこまで心配なのかっていうことをちゃんと報道してほしいなって思うんですけれども、そういうことが全然報道されない。そしてみんなが不安になってですね、苦しんで恐ればっかりが先になってしまう。ミャンマーの国で今まで自殺される方がほとんどいなかったんですね。今ミャンマーの国でコロナウイルスにかかって亡くなる人よりも自ら自殺して亡くなる人の人数の方が多くなっているっていうぐらい、ミャンマーでは経済的な不安で自らの命を絶つ人がたくさん出ているんですよ。毎年のように大きく雨が降ってですね、いろんな村がですねミャンマーでは水没しているような感じ、たくさんの方が命をなくしているような。イエス様はなぜ私たちに恐れるなって語ったのか。私たちが何をそんなに不安に心配に思って、なんで私たちはそこまで恐れなければならないのか。毎日の生活の中で私たちは何をしなければならないのか。私たちが問題と思っていることが、それは本当に問題ですか。イエス様はちょうどその頃空を見たら鳥がパタパタパタという空の鳥を見てみなさい。私たちはもしかすると問題ばかりに目がいってしまって他のところを見ていないのかもしれない。イエス様はその目の向きを変えなさいって言ってるんですね。私たちが見ているところ、こればっかりが問題で、これのことばっかり考えてたらもうそこしか思わなくてですね、どんどん心が小さくなっていく、恐れにとらわれてしまう。でもイエス様は目を変えなさい、見ているところを変えなさい、ね、すると空の鳥が、神様はこの空の鳥よりもあなたたちのことを愛してくださっていますよ。有名な説教をしているパウロさんという人は、もともとクリスチャンを捕まえては牢屋に入れる人だったんですね。イエス様と出会って180度歩む道を変えたんですね。今まではクリスチャンを捕まえて牢屋に入れている人が、なんと自分が神様のことを伝える人になった。歩む向き、歩む道を変えなさいって言われるんですね。
っていう言葉があります。罪っていう言葉は日本語で訳する的外れっていう意味なんですね。的外れ、的っていうのはね、こういう大きな丸、こういう大きな丸があってね、こっちからこうやって弓矢でねパンとはまるんですよね。でその的に向かって矢は飛んでいくんですけども、的外れっていうこの矢を外してしまうことが的外れっていう、でそれを罪っていうんですね。で本当は私たちは神様の方向に向かってまっすぐ歩まないといけないのに、神様の方向からずれてしまうとそれは罪ですよっていうんですね。恐れるなっていう言葉も、恐れるなっていう言葉は日本語で言うと恐れるな、恐れる、大きくそれるっていうことから大きくそれる、それを恐れるなっていうことですね。恐れるな、 Don't be afraid っていうのは本来歩かなければならない道から大きくそれるから私たちは恐れてしまうわけですね。恐れるな、正しい道に戻りなさいっていう意味ですね。もし私たちが神様の言葉を聞いて神様の言葉に従って神様と共に歩もうと考えるのならば、神様が敷いてくださっている道を歩まなければならない。でも自分で考えた道、自分で歩もうとしている道を歩んでしまうと恐れがあったり恐怖があったり不安があったりするわけなんですね。恐れるな、恐れるな。日本語では大きくそれるっていう意味でしたけれども、今度はギリシャ語、イエス様が話していた当時のギリシャ語で考えると、この恐れるなっていう言葉は逃げるなっていう言葉と同じ言葉を使っているんですね。逃げる、問題から逃げてしまう、嫌なことから逃げてしまう、正しい道を歩まなければならないのに逃げてしまう、それが恐れるっていうことですね。私たちが人生の中を歩んでいる時にいろんな問題にぶつかる、トラブルとか困難とかにぶつかります。そして歩けなくなった時に逃げてしまう人たち、もう知らない、もう私たち関係ない、逃げてしまう。でもイエス様は逃げるなって言うんですね。その問題に立ち向かいなさい、その問題に解決しなさい、その問題を乗り越えていきなさい。これが恐れるな。それを一人でしなさいとは言わないイエス様。あなたたちだけで頑張ってその問題を解決しなさいじゃなくて、私が共に歩むから逃げるなっていうんですね。私たちは自分の問題や自分の苦しみに対して一人で立ち向かおうとするから苦しいの、怖いの。でもイエス様が一緒に歩んでくださるから恐れるなっていうことをイエス様は言いたいわけなんですね。そしてもし私たちが逃げなくて恐れなくてイエス様に従って歩んでいくと、あなた方の父は喜んで神の国をあなた方にくださる約束してくださったんですね。ただイエス様のことを信じて歩んでいってもですね、何にも保証がなくて何にももらうことができなくて、ただ不安の中で歩んでいるんではなくて、私たちが神様に従って歩んでいくと神様は全て喜んでくださって天の国をあなた方に与えてくださいますよ。素晴らしいプレゼントを持って用意してくださってあなた方を待ってくださっていますよ。それなのになぜあなた方は不安になって恐れて逃げるんですかということを聖書では言っているわけなんですね。本来神様のことをですね信じている。これはそして誰に語っているのかというと、イエス様の弟子たちに語っているわけですね。イエス様の弟子たちって何人か。当時の弟子たちは12人の弟子たちがイエス様に従って歩んでいる。
だから小さな群れを恐れるなって言ってる、この小さな群れをっていうのはイエス様の弟子のことを表しているんですね。例えば KBC ジャパンのことを考えてみますと、カチンの人たちっていうのはほとんどの方々がクリスチャンっていうわけですね。珍しい民族っていうか珍しい部族っていうかですね、日本人なんかたった 1% しか信じていないのに、カチンの人たちはほとんどの人たちがクリスチャンでも、例えばうちの奥さんの教会は羅生の教会ですね。羅生の教会っていうのは4000人とかメンバーがいるキーグループですよね。ヤンゴンの教会、ヤジャハっていうヤンゴンの教会に私毎年のように行きますけども、本当に1000人近くの人たちが集まって礼拝されていますよね。カチン州にはまだ行ったことがないんで、次はぜひカチン州に行きたいなと思ってるんですけども、多分カチン州の教会に行っても大きい教会、たくさんのメンバーがいると私は思っている。じゃあこの KBC ジャパンは日本の中にあって KCPC があったり TKBC がありますけども、KBC ジャパンってまだまだ小さい教会かもしれない。でも神様は大きい教会に対して語っているわけで、小さな群れほど恐れるな。あなた方が信じているものが本当に正しいものを信じているのなら恐れるなって聖書には書いている。うまくいかないこともたくさんあるし、本当にこれからどうしたらいいのかなって考えることもたくさんある。でも神様の計画ならば祝福されます。人間の計画ならば失敗します。これは分かりません。私たちはこれは5年後、10年後、20年後にならないと私たちには分かりません。でも私たちが神様の御心だと信じて歩んでいるのなら、しっかりと私たちが神様に向かって歩むのなら必ず祝福されるわけなんですね。東京平和協会は今から20年前、もう10年前にですね、新しい教会を作ろうと駒込チャペルっていうのを作ったんですね。たくさんのお金を使ってですね、この駒込チャペルっていうのを作ったんですけども、10年経っても全然祝福されません。いまだにトラブルが続いている。誰も感謝を持って一緒になって礼拝していません。ずっと問題ばっかり。だから神様の計画ならば祝福されますけども、もし神様の計画じゃなかったとしたら祝福は来ない。どんだけ待っても祝福は来ない。多分あと10年待っても祝福は来ないと思います。ということは、クリスチャンでもキリスト者としても間違えることはあるんですね。私たちがやってることは全て正しいかどうか、それはわからない。例えば私たちも間違うことはあるし、失敗することはあるんですね。そんな私たちにイエス様は恐れるなということを語るという。私たちは低くなりなさいと教えられているんですね。自分たちのことが全て正しい、自分たちのことが全て正しいと思うのでは、いつも私たちには弱さを抱えながら神様の教えを聞かなければならない。低い心を持ちなさい。神様が教えてください。だからこそ私たちは日々聖書を読み、何が正しいのかを考え、神様に従っていく。このことを続けなければ、神様は何年経っても何十年経っても祝福は与えてはくれません。一時大きく成長しているかのように思えたとしても、それは長くは続きません。神様が長く豊かに私たちを祝福してくださるためには、私たちは神様を信頼し、神様とイエス様と共に歩む時には私たちは祝福してください。でも私たちが人についていってしまったり、間違った道を歩んでしまうと、神様は決して祝福はしてくださらないのかもしれません。小さな群れ、これは一体誰に語っているのか。弱い私たち、これは誰なのか。私たちです。私たち自身が
小さな群れでありますけれども、その小さな群れでコツコツコツと神様に従っていくときに、神様はやがて大きな祝福へと私たちを入れてくださるに違いありません。神様は神の国を用意して私たちに待っていてくださいます。必ず私たちは祝福されることを信じて、恐れることなく歩んでいきましょう。お祈りいたします。